はい、こんにちは。こちらの現場は動画を見ていただいた方に頼まれまして、今回伐採することになりました。ここはあれですね、那須です。那須塩原です。その現場です。今はやはり草木も葉っぱを落とし枯れているような感じなので、意外とすっきりしたあれですよね、落葉樹の林になっていますが、これが夏になるとすごい旺盛に伸びてるような感じなので、ここをきれいにしてくれということでご依頼をいただきましたので、今回こちらの場所をきれいにしていきたいと思います。だいたい面積は900平米ですね。はい、こんな感じの場所です。なんかとてもあれですよね、アウトレットにも近く、とてもなんか環境がいい素敵なそんな場所ですね。すごいいいとこですね。はい、頑張っていきます。よろしくお願いします。
途中経過です。見てください。俺と合わせてもほら、自分と合わせてもこんな大きい、ちょっとあれでもうフォレストリーカッターじゃちょっと粉砕できないので、これからこのドリルを使ってこういうやつをちょっと裂いてみますよ。裂けるかどうかわかんないですけど、ちょっとやってみますんで、見ててください。やってみます。よろしくお願いします。はい、お世話様です。はい、ナスの現場、こちらの林粉砕終わりました。一応こんな感じ、ほんとすっきりしちゃいましたね。こんな感じに仕上がりました。あれですね、この現場、後ろの林と同じような感じでなってたんですけど、本当粉砕したら何もなくなっちゃった。綺麗になくなっちゃいましたね。はい、一応こんな感じで終了です。はい、ありがとうございました。